南ブーフ川は、国海に注ぐウクライナの河川の一つ。長さは、約806キロメートルで、流域面積は、約63,700万キロ平方メートルである。南ブグ川とも。南ブーフ川は、ポジーリャ地方の湿地地帯に始まり、フメリニツキー州、ビーンヌイツヤ州、キロボフラード州、ムイコラーユ州の草原地帯を通り抜き、国海のドニプロブーフ方へ流れている。 この地帯では、ウクライナ縦上地が露出しているため、南ブーフ川の河原において、早瀬が多く見られる。歴史上の南ブーフ川は、様々な名称で知られる。古代ギリシア人は、この川の河原が屈曲が多い、ことから、ギッパニス川と呼んでいた。しかし、中世から近世にかけては、スラブ系の、防フ川が、名前が定着した。同時代、ウクライナの南部を支配していた。 オスマン帝国では、東川が、アクス川と呼ばれた。南文フ川という名称は18世紀以後、ロシア帝国時代に一般的となった。南文フ川沿いの都市は、以下の通りである。フメリニツキー、フメリヌイク、ビーンヌイツヤ、フヌイバーニ、ラディージン、サウラーニ、ハーイボロン、ペルボマーアイシク、ユジュノークラインシク、ボズニセンシク、ノバーオデッサ、ムイコラーユ、 南ブーフ側の支流は以下の通りである。17世紀にフランス人のギヨム・デ・ボプランが表したウクライナの地図では南ブーフ側はルーシの防府側として登場している。ありがとうございます。